死者への手向けは持ってきたか。この石碑は誰を祀ったものだ。息の言うあるものさ。幾とせも前、対馬の鬼の化身長尾忠頼に殺されたものらだ。鬼だと？違う。忠頼公は阿左浦をお守りなされた海賊から。寝言は寝てから言いやがれ。よくも島の勇士を恥ずかしめたな。悪心はなかった。ここに眠る死者を恥ずかしめることだけはするなよ。待たせてしまったな。まったく、とんだことばかり起きるね。行け、達者でな。
死がつきまとうぞ。逃れることはできない。大鷹の毒、あたりが静かでも草の陰や波の合間からささやきが聞こえる。太刀を取り腕を切るがよい。そうして湯に潜り、その血に流れる過ちを流し去れ。平穏はないのか。
来い。速達を安い。叔父上にご子息が生まれたら私は捨てられますか。思い違いをするな。わしは生涯続くこの道をお前と歩んでいくぞ。何があろうと。助けてください。全て幻、惑わされるな。動くな。危うく毒を飲まされるところだった。もう安全だ。この谷、父上の七から遠くない。足立殿、何やら不義を行ったでしょう。わしの勝ちだな。さあ、野営へ戻るとしよう。下道に負けた銭は返すなと教えられました。優れた者に負けるのは恥ではないとも教わったはずだが。次の勝負ではまず弓を改めます。ああよかろう。ただし銭を忘れるな。次の戦でようやく芝居だ。その後この汚れた島を立つ支度を始める。足立殿、父上と話してまいります。行ってこい。戦の後は志村殿の家来に任せればよい。父上、お話が。よし、ついてこい。何用だ。戦の後、息に残って父上が治めるのですか。残らん。近江と戦場が我が家だ。お前はここを収めたいのか。以前はそのように望みましたが、今は戦場で生を感じます。堺の地だ。なぜです。管轄は志村殿が得手とすること。大風の雷光のごとく、大山の雪崩のごとく、
それが堺の強者だ。それが堺。かつてお前は弱く臆病だと思っていたが、同じ時を過ごして悟った。堺殿、ご無礼を。しかし早馬から知らせが。おう、しばし待て。行かねば。支度を済ませろ。今日はわしに続け。お前を守る。俺と同じ時を過ごして父上は何を悟った。思案すれども知る由もなし。春たちておぼろに霞む頂の流れも人も没つことはなし。お優しいこと。元服されてもまだ岩にはなれるので。Come on!
これでは我にはかなわん。人は怒りでは強くなれんぞ。心弱く脆いの。その太刀も生くらだ。全て幻、惑わされるな。より高くから落ちてみよ。苦しみが終わるぞ。己はいずれ狂い死ぬ定めだ。Thank you.
猫に嫌われてんだ。
せっかく魚をやったっていうのに知らぬ顔でさ、そのくせ目を離したら食え。独り言の後に泣き出すし、俺がやればいいんだろう。こき使いやがって。おいおい、もう一度だ。少しでいいから眠りたい。父上が一つ目の野営を敷いた場所。若、
これより父君がお話を。酒井様、こちらへ。鎧をお召しください。さあ、父君のところへお連れいたす。奴らは己のことを思い違えておる。さながら武家だと。だが、あやつらは武士か。いや、違う。ネズミよ。欲深く、あららかな病のネズミだ。そしてようやく巣を見つけた。こっちだ。父上、ご無礼を。お主らの所従は五匹の首を取れ。そしてお主らはおのおの五十。不足あらば泳いで帰れ。支度させよう。まずは竹の辻へ進む。父上、よく見せてみろ。その鎧で戦へ。うん、ああ、綿紙が緩い。土で打て。他はよし。お許しを。過ちから背かず学べばよい。それで死なずに済む。稽古を思い出し、わしから離れるな。残るべきでした。今さら目を澄まし、決して抜かるな。自慢のことなれ。自慢のことなったでしょうか。Yeah!
I and Bastion, or tell me. You get all burnt. Samurai Gursha! Good.
Нүгччээ. された時も隠れておったの。
ここで初めて酒を飲んだ。酒が尽きた。お前が取ってこい。はい、父上。あまり離れるな、殿のご下司だ。足立殿、子守をするほど手すきなのですか。言うではないか。では大人と思って叱らねばな。みな、今日はよくやった。私からも礼を言いたい。父君のご尽力です。海賊は父君を一切りと。実に殿にふさわしいの。私も見習わねばな。ではこれにて失礼。酒を頼まれたのだ。ああ、ではこちらを。海賊どもの酒ですがね、お持ちください。お持ちいたしました。よし、座れ。さあ、お前も飲め。老頭とは祝わないのですか。老頭との間には隔てを置かねばならん。なぜ。悲喜は好機を乱すからだ。父上のために戦ったのに。それが奴らの務め。問答は無用だ。わしと地頭殿もそうだ。お主の母とも同じことを語った。あれの言葉は助けとなったな。私も恋しく思います。千代は思いやりと知恵のある女であった。あれが死んだ時、わしの何かも死んだ。母上との思い出はこの笛だけです。聞かせてくれんか。さあ、吹け。初めて父上に頼りとされた。初めて親子だと思えた。心にもやがあるようだ。あの最後の戦で父上は船を出した浜へも